さん、こんばんは。はい、こんばんは。すいません、お待たせしましたけど、今日ライブ、始めたいと思います。学芸会みたいな感じですか？本当に今日ね、ギグスエンカウンターっていう業業種タイトルなんですけど、エンカウンターって、まあ、出会いみたいな話なんで、演奏する人もですね、ここで出会ってまた一緒にやったりっていう機会がなんか結構あるんですよ。一回やるとね、そういうつながりでみんな仲間になった人が今日演奏しますので、最後まで楽しみにしていてください。で、まあ飲んだこちらで飲んで、またそこでお知り合いになってっていう、そういうエンカウンターをですね、していただければなというふうに思ってますので、最後までよろしくお願いいたします。今日順番にいろんな人で出るような、そういうライブなんで、メニューは言わずに最初の人だけ紹介すると、ユージンさん、はい、はい、うん、当たりの大先輩谷村新司さんじゃありません、ね、毎回言ってるお決まりなんですね。じゃあ1曲お願いします。じゃあ、お願いします。ベテランの味を。こんばんは、ユージンでございます。今後ですね、最初は言ったバンドのメリケンのお客として来てたんですけど、そのうちなんか一緒にやったりするようになって、リオでやったことはありますし、前回も前座でやらせてもらって、今回も前座っていうと怒られちゃうんですけどね、そうじゃなくてもギグエンカウンターだということなんですが、まあ最初にですね、数曲やらせていただきます。最初の曲は70年代の名曲で、ボズ・キャルヴスの歌った We Are All Alone です。Outside the rain begins, and it may never end. Cry no more on the shore, I dream. You take us out of sea forevermore, forevermore. Close your eyes, Amy, and you can be with me. Beneath the wave on the shore, I dream. I'm forgotten now. We're all alone. Once a story is told, it can never but grow. The roses do, lovers do, so cast your season to the wind. Hold me dear, hold me dear. Close the window, come the light, and it will be alright. No need to bother now. Let it out, let it all begin.
ちょっと問題です。じゃあ次の曲はですね、あの PPM の曲で、PPM というのは70年代に歌ったピーター・ポー&マリーなんですが、まあ、その中でちょっと毛色の変わった曲をやります。あの子の名前、なんて言ったっけっていう曲なんですが、あの学校出てから7、8年だったから、よくたまり団になってた店なんかに昔の友達と出会う。それで、あ、お前元気か、俺はね、なんてやり取りしている中で、ところで、あの店、この店に何回か僕が連れてきてた女の子の名前、なんつったっけな、3、4回連れてきたんだけどって、最後まで思い出せないんですね。自分で付き合ってた女の子の名前忘れるんだよっていうあれなんですが。カレーによるものですか？なんでそれやろ35、6なんですよ、この歌ってる人がね。そうそう、35、6で忘れちゃ困ると思うんですよ。まあ、あの、そういう名前の曲だ。Jimmy McGregor Jimmy come here Jimmy your son of a gun What you been doing? How long has it been? Well, 7 years If it's been one How the preachers has done That is go back to school No kidding, I thought he was gay Ooh, me, I'm great I'm a father, you know And two of them And one on the way Oh, she couldn't make it She gets pretty tired She started her last month today Only came up For a couple of minutes Believe me Wish I could stay Oh, and yeah, what I think of it Do you remember Not for myself or a friend The girl that I brought here Before I got married A couple of times At the end What's her name She hardly knew me Now her name means something to me. I wonder if she ever got over me. Anyway, I should be flattered for yesterday. At least I matter. バスケットを浴びたいと思います。正和さんお願いします。失礼します。ここにいたのかなジャケット邪魔じゃないですか。何でスキモみたいなメリケンバンドの凄腕ギタリストの凄腕、ね、そう言えば言うほど盛り上がりますいやいやそんなことないThank you.
と次にやる曲は70年代の曲なんですけど、あのダスティ・スプリングフィールドっていうあの英国の女性が歌って、あとアトランタ・リズムセクションなんかでも、やった曲ですけど、スプーキーっていう曲です。であの次のバトンタッチしますけども、シロクマンジュブルースという曲で、つい1週間10日ぐらい前についひらめいてなんかあの遊びで作っちゃった曲なんですけど、あの皆さんシロクマって知ってますか？あのアイスクリームで、でマンジュっていうのもそれのなんか派生でありまして、その2つを一緒に、まあ歌に七枚っていうことで妥協でやったんですが、やってるうちになんか乗ってきちゃって、これちょっと面白いかもしれないっつって、今日初めて皆さんの前で演奏したいと思います、はい、シロクマンジュどうでしょうか、違うなイントロ弾いてください。そうだ、ヒューヒュー頭ん中はカッカ、こんな時には酔っ払っちまうに限る。
ームはアイスクリーム。東京人は知らねえだろうけど、鹿児島にはすげえもんがあるのさ。かき氷がアイスクリームに変身。その名は白熊。フルーツ入りだぜ、ほんとせいか。なんだが、仙山。いけねえ、上には上がある。その名もまんじゅう、まんじゅう。温泉まんじゅうじゃない、アイスクリームだぜ。アイスの中にあんこ、あんこ、巨大なあんこ。カロリーなんてぶっ飛ばせ、まんじゅう。